ひろきさん、お久しぶりです。はい、ここ座ってもいいですか？失礼します。乾杯。私のこと覚えてますか？本当ですか？なんか話しかけた時に誰だっけみたいな顔してたから忘れられてるかと思って、すごい落ち込みました一瞬。今ひろきさん4年ですよね。じゃあ就活？でもサークル来てるってことは、あ、終わったんですか？お疲れ様です。早いですね。でも4年の4月ぐらいに終わるって、やっぱもう3年からずっとやってたって感じですか？あ、2年からやってたんだ。まあ知ってたんですけど。いや、私もひろきさんが2年の後期のあたりから就活してたってなんかインスタのストーリーとかで前言ってたから、だから私も2年の後半になったら就活しようと思って、実は私も今就活してるんです。今3年なんですけど。いやでもなかなか大変だなと思って、はい、すごい大変です。やっぱ早く始めた方がいいっていうけどこの時期だしと思って、あ、いろんなところで説明会とかも聞いて10社ぐらいもう聞いたかな。え、偉いですか？いや全然結構うまくいかなかったんですけど、まあひろきさんに褒められたら頑張った甲斐があったなって。雰囲気は確かに変わりましたね。やっぱ就活してるから髪の毛とか暗く染めたし、あ、髪も切りましたし。あ、それで本当は誰か分かんなかったとかですか？あ、雰囲気変わったから分かんなかったってことですか？びっくりした。よかった。いやでもずっとひろきさんと喋りたいなって思ってたから。うん、ずっとサークル来てなかったでしょ。私もそうだけど、でも今日行くみたいな載せてたから。なんかストーカーみたいですね、インスタばっかり見て。いやでもひろきさんの状況って分かんないじゃないですか、学年違うと。同じ授業も取ってないし、だからインスタって偉大だなって最近めちゃくちゃ思うんですよ。あ、彼氏今はいないです。一応募集中っていうのは冗談ですけど。え、あ、まあいい人がいればなって思います。でも私モテないんで、いい人選べるっていうわけでもないし、だからいないなっていう感じですかね。ひろきさんは彼女は？あ、いないんだ。うん、すごいモテそうなのに。みんな言ってますよ、うちのサークルの人、ひろきさんかっこいいって。それでも就活も早く終わるんだから、かっこよくてしっかりしてて勉強できて日の落ちどころがないなみたいな、そういうイメージ。褒めても何も出ない。いやいや、事実ですから。別に何か出すもらおうと思ってないんで。まあもらおうと思うんだったら、まあなんだろうな、私の恋人候補に。いや冗談です、冗談です。そんなおこがましいですから私なんかが。え、いやですよ、私全く全くモテないです、本当に本当に。でもまあ別にモテなくてもいいんですけど、自分が好きな人からモテたいですよね。うん、だからひろきさんにモテたら私はそれで十分かなって。え、どういう意味か。いやいやいや、それはちょっと酔ってるんですかね。多分お酒まだ2杯目だけど酔ってる体にしてください。はい、酔ってます私。いや、そういう体にした方が多分いいですよね。ん？何が？うわ、ひろきさん昔からそういうのうまいですよね。就活終わったんですよね。うん、あ、ストーリー見たけどひろきさん最近なんかハリネズミ飼い始めたんでしょ。触ったことないんですよね、ハリネズミとか。いいね、一人暮らしですか？あれ？お家って山沢大学駅ですか？歩いて行けますね。私遠いんですよ。うん、まあ三茶だけど、でも三茶まで帰るのめんどくさくて、タクシー代高いし、ハリネズミ見たいし。いいですか、ハリネズミ触りに行って。行きましょう、やった楽しみ。じゃあ先に出てってください、私後から行くんで。はいはい。
んだ、ちょろいな。もっと手強いと思ったのに、つまんな。皆さん動画を見てくれてありがとうございました。今日の動画はどうでしたか？よかったらコメント欄で今日の動画の感想とかを書いてくれるとありがたいです。そして私事ではありますが、先日ブランドをオープンしました。インスタグラムでイデアルハミエルで検索してみてね。それでは見てくれてありがとう。バイバイ。